踊るメイドインワリオ。はい、はじめまして、おはようございます。ふめいです。まあ、今回はね、おまけパートということで、ほんとタイトル画面遊べますよね。さて、今回も、今回はおまけパートということで、まあタイトルの通りですね、始めていきますか。なお、まあいつも通りなんですが、別撮りしてるので、その音量や音質に差があるかもしれません。まあだいたい毎回あるんですけどね。特に曲部分に関しては、その歌詞の部分を合わせるために、その歌自体を別撮りして、その踊るメイドインワリオ別撮りして合わせて、こう無音の状態で曲だけ撮って、私の声だけ撮って、その曲に合わせるみたいなことをしているので、あとその場合に曲に合わせて音量調節などねしているので、特に曲の部分なんかは音量に特に差が出るかと思いますが、まあその辺はご了承ください。ちょっと長くなりましたが、始めていきましょう。こちらになります。こちらの下、14番目ですか、こちらの曲となります。では行ってみましょう。聞く。窓辺の日差し、まるで蜂蜜シロップみたい、キラキラ。ビルの谷間を抜けて、荒野を越えて、目指す丘まで。トランクの中揺れるいちごのショートケーキを土産に、何にもなかった昨日の明日がほら欠けてゆくわ。思い出ひとつぶポケットに詰めてね、スキップ青い今日が背中に沈む前からはほらオレンジ色の今日が昇るは明日の昇る丘まで連れて行って、眩しい朝が待っているから。ララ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 ラ私を連れてってね。と、まあこんな感じの曲でした。まあドリブルスピッツのあのステージの曲ですね。次の曲がですね、こちら、この明日の昇る丘までの下にある明日の昇らない丘までという曲ですね。こちらは、ゲームを失敗した際にちょっと変わるんですよね。まあ行ってみましょう。
窓辺の日差し、まるで蜂蜜シロップみたい、ドロドロビルの谷間を抜けて荒野を越えて目指すお鍋で、トランクの中揺れるいちごのショートケーキつまみ食い、何にもなかった昨日の明日がほら落ちてゆくわ、思い出ひとつぶポケットに詰めてね、スコープ青い今日が背中に沈む、前からはほらオレンジ色の今日が昇らない、明日の昇る丘まで連れて行って、眩しい朝が待ってないわい、ララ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 ラ丘まで私を連れてってね。と、まあこんな感じでした。踊るメイドインワリオ、まあこんな感じでいかがでしたでしょうか。これで、今作も最終回となります。まあ次回はまたリズム天国に行く感じでね、それが終わったらまたって感じで、うん、とりあえず今回は最終回ですね。はい、ご視聴ありがとうございました。ではね、バイバイ。